先ほどのですと人差し指ぐらいの大きさでしたが、こちらだともう結構大きいですね。3段目の実になりますが、径で見ると、動画をご視聴ありがとうございます。はい、のりです。今シーズン7回目の一続通信をお送りいたします。今回はこちら、3R 雨よけハウスの方に来ております。前回のですね一軸通信6回目でもお伝えした通りですね、梅雨になりますので雨が降っているので、おそらく、3R の畑、雨よけハウスでの撮影になるということで 3R の畑に来ました。なんですが今日はですね、ものすごくいい天気です。本日6月の21日土曜日、現在の時刻は9時、最高気温予想は31度、現在の気温は29度ですが、ここはハウスの中になりますので、ハウスの中の温度はこんな感じです。ハウスではあるんですが、周りは防虫ネットで風が意外と通るので、体感温度的にはそこまでですね高いとは感じておりません。前回の6回目が6月の7日なので、前回から2週間、そして5回目のですね撮影もこちらの雨よけハウスでやっておりまして、そちらの方は5月の19日に撮影となっておりますので、約ですね1ヶ月経過した状態になります。そちらとですね比較していただいて、どこまで成長していっているのかっていうのをですね確認していただければと思います。また動画の後半ですね、6月の作業ですね、どこまで進んでいるのか、あと何が残っているのかというお話も共有させていただきます。では早速いきましょう。ではハウスの中ですね、今イチジク畑このような状態になっております。1ヶ月前ですね、こちらの方で枝の長さを測定した時は、長くて15センチ、短くて10センチぐらいということで、平均すると10から15センチの間となっておりましたが、現在見ての通りのもう大きさです。では測定してみましょう。ここでだいたい根元に合わせて60センチオーバーですね。こちらの方も63、4センチ、手前のこれもほぼ60センチとなりますので、ほぼですね4倍ですかの大きさになっております。転用1ヶ月前は5枚から多くて7枚という状態でした。では数えてみましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11枚目ですね出ておりますので、だいたい倍ぐらいになっております。ここも同じぐらいですかね。1、2、3、4、5、6、7、8、9と11、12、これ13。ここは1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13。だいたい13枚ぐらいという感じでしょうか。1ヶ月前はですね、ほぼ着火がわからない状態でしたが、今は1、2、3、4、5、6、7、8段ぐらいかな。8段目ぐらいまで。ここも1、2、3、4、5、6、これ7。これも8段。1、2、3、4、5、6、7。これは7段かな。という形で7段から8段ぐらいですね、見えているような状態になってます。実の大きさはまだそこまで大きくなってないかな。こんな感じです。先ほどのですと人差し指ぐらいの大きさでしたが、こちらだともう結構大きいですね。3段目の実になりますが、径で見ると30ミリぐらい、横径がですね約30ミリぐらいになってます。ここのはですね、先ほどの60センチから比べても相当まだ長いです。長さ見てみましょう。約80センチございます。さっきより20センチプラス。転用の方は1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14枚。着火の方は1、2、3、4、5、6、7、8、9、10個目はちょっと微妙ですから、9個目まではですね、しっかりわかるような状態になってます。かなり大きくなってますね。全体をですね見回してもだいたい60センチぐらいにはもうみんななってるかな。60から70ぐらい。これはちょっと短そうですが、それでも60ですね。やはり本当に短い細いやつっていうのは50センチ程度じゃないかな。この辺ですかね。向こうの方で本当に短いのは50センチ程度ぐらいですが、ほぼ60センチぐらいまでですね成長してきているという状態です。ここに今、こういうふうにね、
残り1ヶ月ちょっとぐらいで、この誘引の棚までね届くぐらいになりますので、残り30センチぐらいになりますかね。30センチから40センチぐらい成長して収穫の時期を迎えるっていう感じですかね。こちらはですね、ハウスの入り口部分にあります黒いちじくの木になります。見ての通りですね、まだ芽かきはしておりませんので、こんな状態です。ドーフィンも同じなんですけども、剪定をして芽かきをしない状態で放っておくとこんな状態になるということです。ものすごい枝の数で、中の方はですね、もう日が当たらない暗い状態。日当たりは真ん中の方は確保できないし、風通しもあんまり良くない状態になります。まだでもちょっと空いてるかな。このカメラの向こうの方がすごいかな。もっとこっちの方はもっとすごいですね。それなりのね高さにもなっているので、すごいこの混雑している状態になってます。で、1ヶ月前ですね、こちらの枝ビオレね紹介させていただきました。今こちらのねビオレ黒いちじくの方も長さを測ってみますと、ここはもう70センチ超えになります。でね、ショート動画の方でもちょっと出させていただきましたが、黒いちじくの方はね、先週の頭から着火がようやく始まったという感じです。もう1週間経つんでね、もう少しね着火が進んでて、こんな感じになってます。今見ていただいたような着火の状態にはなりますが、もう1週間ぐらいなので、来週の後半ぐらいに入ったらこのね芽かきを開始しようかなという感じかなと思います。ここはまだちょっとね結構出てる方で、カメラの向こう側の方はもうちょっとね着火が進んでない感じです。ここの方はちょっと少ないですね。123、それでも3段から4段は確認できるかな。もう1週間ぐらいですね置いて芽かきをねすればいいのかなっていう感じになってます。ショートでもね少し紹介させていただきましたが、ここの雨よけハウスの方はこのチップですね、木材チップ、去年とですね2回チップを引きました。これかなりですねチップのですね良い効果が出ているようで、このチップをですねこう少しめくっただけでですねミミズがですね大量にいます。ショートでもねちょっとお見せしたんですけど、ちょっと見てみますね。この辺今無造作に開けてみますよ。いないじゃないかいないじゃないか。あ、いるわ。はい。今めくりましたけど、ここに1匹、ここか。はい、こういう感じでね、もうちょっとめくっただけですぐに、ここにももうまた出てきた。はい、もう1匹。あららら、先ほどと違うちっちゃいやつが出てきました。ミミズがいるってことは非常にいいことですよね。これですね、非常にですね、やってよかったと思ってます。次にですね、6月の作業、一体どこまで進んでいるのか、そして残っている作業があるならば何が残っているのかというお話を共有させていただきます。終わっている作業ですね、前回もお話ししましたけども、2回目の芽かき、そして6月の追肥作業、誘引作業の方も前回はですね、まだ2枚目という話してましたけど、全ての畑において誘引作業の方は完了いたしました。動画にはしておりませんけども、これも前回ちょっとお話ししておりました防鳥糸、防鳥糸の方の設置ですね、こちらの方も完了いたしました。残っている作業とすれば防除作業となります。とはいえですね、すでに2回の方ですね、6月の9日、6月の20日でもう2回ですね、すでに行っておりまして、残るは6月末ですね、6月の30日もしくは7月の1日でしょうか。天気の様子を見て、いずれかの日にですね、防除作業を行うという予定をしております。で、合わせて防除作業の時には、液肥ですね。液肥2号というものですね。NPK の配合率でいうと14、6というのもですね、混ぜてですね、散布しているという状態になっております。以上がですね、6月の作業となります。また次回ですね、一軸通信の方は7月に入りますので、その時にはですね、7月の作業についてまた共有をさせていただきたいと思います。1ヶ月前と比べて4倍の伸びが出ておりますし、着火もですね、かなり進んできているような状態になってきております。皆さんのところもですね、どうなっているのかっていうのをですね、ぜひですね、コメント欄の方で教えてください。さすがにですね、ハウスでですね、20分ぐらい撮影してるんですけど、汗が止まりません。今はこの時期作業するときは空調服着て
いつも作業してるんですけど、今日は撮影なんで空調服着るとね音がね入っちゃうんで、普通のね作業服でやってますけど、さすがにこの状態でハウス37度の中の撮影は応えます。この後ですね、ここハウスの方ですね、冠水作業ですね。だいたい週2回、ハウスの場合はどうしても雨が当たらないんで、冠水作業をしているという状態になります。この後ですね、冠水作業をいたします。お、結構出てる。ちょっと絞った方が良さそう。34度。ハウスの中の気温が冠水始めたら一気に下がりましたね。私の方のチャンネルではですね、このようにイチジク栽培に関するヒントとなる動画、そしてイチジク通信の方では現在ですね、どのような成長状態になっているのか、またですね、その月のですね、作業が一体どこまで進んでいるのか、また残っている作業はどのようなものがあるのかという内容をですね、共有させていただいております。イチジク栽培をしていてですね、今月一体何をすればいいのかというお悩みの方がいらっしゃいましたら、ぜひですね、チャンネル登録、通知ボタンをオンにしていただいて、こちらのチャンネルの動画を見ていただければ嬉しいです。動画の最後までご覧いただきありがとうございました。今回の動画は以上になります。次回の動画でお会いいたしましょう。